2012年2月、サナテレビはバグダッドで300家族の難民が住む地域を訪れました。ここの女性のほとんどは夫を失っています。若者は失業しています。水や電気などの公共サービスはありません。行政当局は生活に困っている住民を救済するどころか、利権を狙ってここから追い出そうとしています。苦しい生活をしている住民の声を聞いてください。ここの家族はみんな犠牲者です。女性のほとんどは夫を失っています。息子たちはみんな失業しています。みんなとても貧しく大変困っています。何よりも警察が毎日やってきて、立ち退いて他の場所に行けと言ってくるのです。もしもお金をくれるならばそうしますが、私たちにはお金がありません。私の娘は2人とも夫を失い、とても貧しくてお金なんかありません。結婚直後に夫は殺されたのです。9月5日に結婚したばかりの娘の夫は10月5日に殺されたのです。何より私は心臓病と腎臓病を患って病院から戻ってきたばかりです。あの連中が何をやってくれるというのでしょうか。みんなとても疲れて助けが必要なのです。当局は毎日出て行けと要求してきます。連中は私たちがみんな女性で夫を失っていて、息子たちが失業しているということを全然考えていません。どこに行けというのでしょうか。イラン・イラク戦争以来負傷した人たちがたくさんいるのです。あの戦争では誰もが負傷するか障害を負いました。私たちには仕事さえありません。仕事をしたくてもその機会さえ与えられないのです。日雇い仕事をした人もいますが、賃金をもらえませんでした。誰も支払おうとしません。私たちはとても貧しいです。ここには500人から1000人いますが、住民を守ってくれる人はいません。みんなとても疲れています。どこに行ったらいいんでしょうか。病院に行っても薬はもらえません。薬は別のところで買ってこいって言われます。私たちは移住してきたんです。住民カードを作れるような住所なんかない。